さんこんにちは、三宅智子です。今日はですね、福岡にやってきてるんですけれども、福岡にありますとんかつ大将大野城店さんにやってきました。こちらのお店はですね、なんと地獄チャレンジという、ね、チャレンジメニューがあるということで、今回はね、そちらに挑戦したいと思います。ちょっとね、あの時間が割と短めなんで、ちょっと時間は心配なんですけど、まあ、あのゆっくり味わいつつ、まあ、時間内に完食できたらいいかなぐらいな感じでやっていきたいと思います。はい、おまずね、キャベツが来たんですけども、キャベツがすでに山盛りです。でもね、ドレッシングが3種類あって、和風とごまだれとオリジナル、もう3種類あるんでね、いろいろ味を変えて全部使って食べたいと思います。カレーなるほど、カレーが来る。味変、カレーが途中で、あのカツが、そのタレが来てくるので、なるほど、わかりました。じゃあカツカレーになるってことですね。はい、一度ね、何度でも味わえます。なんか味変のカレーがもう味変な量じゃない、すごい。え、これ何キロ、1キロはありますか？もっとある。ご飯だけで600ですよね。じゃあもうルー合わせたら1キロですね。あ、来たー、メインディッシュ。おー、すごい量。結構な量ですよ。これ35分いけるかな。時間との勝負ですね。すごい、これ 2.5 キロぐらいあります。そこに1キロのカレーとキャベツですね。全部で4キロはありますね。まずね、ごまだれ、おいしそう。3種類入れにしよう。オリジナル、いただきます。結構ね、食べたって結構割と顎を使うね。私なんか教えてなかった。時間ちょっと合わせてもらってもいい？まさかの。ちょっと時間はちょっと合わせてもらいます。今あれなんで2回押しちゃったのかな。ペース配分がわからない。
右の歯がすごい痛いんで、前歯で食べます。前歯で。いい作戦なのか。信用分じゃない。どうしよう。え、カツカレー何盛り？これ中盛りです。中盛りですか？中盛りの量がすごい。ちょっと、ちょっと。すごい、え、これジャンボですか？ジャンボ、トンカツっていうのがあるんですけど。すごい量、お、これ、これ、これの、この2列分ぐらいの、ね、ありますね、普通に。すごい、もうチャレンジじゃなくてもすごい。
れで良かったのかな私十分良かった。あったかっこいいかなみたいな。普段だったのは
一人だけってことですもんね。あ、それよかったです。いっぱいいたらもう大変ですよね。ありがとうございます。ご飯いただきました。胃袋に合わせて注文してみてください。はい、というわけで今回も